ルッコラは、油中スズシロ族の一種の、葉野菜、ハーブである。地中海沿岸原産の一年草。イタリア語の発音に近いルーコラと書かれることもある。英語では、ロケット、アルグラ、アルギュラ、オルガラ、UGJL、コールウート、コールワート。種の和名は、キバナスズシロゴマのような風味と多少の辛み苦味があり、成長とともに、 苦味が強くなる。栄養素としては、カルシウム、鉄分、ビタミン C が豊富である。キバナという和名にもかかわらず、花は白色ないし薄いクリーム色である。ルッコラの野生種系統的には、キバナスズシロ属には、種文化は認められず、一種キバナスズシロオルカベシュカリアだけが属する。しかし、細分化した種分類も広く行われており、その場合、 ルッコラには、オルカサティバの学名が与えられ、この種が、キバナスズシロとされる。その他の種には、野生種オルカベシカリア、北アフリカで栽培されているオルカピンナティフィダがあり、さらに多くの種を認める説もある。ただしいずれも、多少風味が違うものの、ルッコラ同様に利用される。接中的な説として、ルッコラを、 アシュオルカベシカリア SSP、サティバに分類することもある。日本では、イタリア料理の普及とともに一般に知られるようになった。ため、演芸分野で広まったロケット英語、ロケットよりもイタリア名ルッコラの方が知名度が高い。イタリア語、ルッコラが標準形であり、ルーゲッタ、ルーシェタとも呼ぶ。英語、ロケットはフランス語、ロケットから来ており、アメリカ英語。 オルガラはイタリア語の方言型から来ていると言われているが、校舎が使われ出したのは20世紀半ば過ぎである。英語名ロケットは、花大根、ヘスパーゼメイトリナリスのことを指すこともある。正確には、キバナスズシロオルカベシカリアは、ガーデンロケットや、ロケットサラダ、花大根は、デームロケットなどという。スズシロとは、大根を意味する。 ロボーガラシイタリア語、ルーシェタセルバティカと呼ばれる、別族の野生種ロボーガラシディプロタクシステヌーフォリアと、キバナスズシロオルカベシカリアはどちらも、ルッコラや、ルーコラと呼ぶが、キバナスズシロの実を、ルーコラ、ロボーガラシを、ルケッタと区別することもある。主に、サラダとして葉を生殖する。ほうれん草やオランダガラシなどと共に、サラダに混ぜて使われる。また、 おひたしや炒め物に使われる。独特の辛味苦味は加熱によって消える。種には競争作用があるとされハーブティーに用いられる。イタリアでは焼き上がったピザに乗せる具材としてごく一般的に用いられる。またカルパッチョなどの肉料理やパスタにも向いている。ステーキハンバーグや魚のムニエルなどの添え物としてもよく見られる。 プランターでの栽培調理例掘れ薬の効果があると信じられ、ローマ帝国の時代から栽培されてきたものの、大規模な生産は1990年代になるまで進んでいなかった。栽培地としては、イタリア北西部のベネト州が有名。ルッコラは一年草で、発芽率が高く、また病気もほとんどないため比較的栽培しやすいが、アブラムシ、アオムシなどの虫がつきやすい。 プランターで栽培でき、家庭菜園に向いている。日当たりの良い場所を好んで育つ。水はけが良く、湿り気があり、有機質を多く含んだ栄養豊富な土が適している。葉を取ることが目的の場合、真夏を除きいつでも種をまくことができるため、種をまく時期をずらして栽培すれば一年を通して、ルッコラを楽しむことができる。しかし、 と歌ちさせてしまうと歯が硬くなり、食用に適しにくくなる。花は春に咲き、クリーム色をしている。油中に特有の四花弁の十字型をしており、花弁には紫色の脈が入っていて、中央部は黄みがかっている。ありがとうございます。